にちは。今日またエクササイズを紹介したいんですけれども、今日はなんとお客さんがいらっしゃっているので、ぜひせっかくなので僕からではなく、そのお客さんにエクササイズを紹介してもらいたいと思います。どうぞよろしくお願いします。はい、どうもこんにちは、よろしくお願いします。ではエクササイズ紹介させていただきます。その前にご紹介しますね。僕ら前職の時一緒だった今国立スポーツ科学センターでトレーニング指導員をされている小林康成指導員です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。めちゃぶりですけども、はい、突然振られました。ちょうどここにケトルベルが2つありますので、これを使ったエクササイズをやっていきましょう。ファーマーズウォークというエクササイズです。まずこれを両手に持ちますけども、これ重いのでしっかり腰を入れて、しっかり肩をぐっと肩甲骨を寄せてしっかり持ちます。で、この状態でしっかり肩をパッキングと言いまして、ぐっと寄せてふらつかないようにしっかり歩きましょう。置くときはしっかり腰をまっすぐした状態で。で、このスーツケースキャリーという片方だけですね。少しバランスが悪くなりますけども、さっきと同じようにまっすぐ。という肩の安定性と体幹の固定性を意識したエクササイズです。ウォーミングアップなので使ってみてください。ありがとうございました。ありがとうございました。ぜひ使わせていただきます。ためにこういうコラボもしていきますので、またよろしくお願いします。以上になります。ありがとうございました。